冷蔵庫の中ですごいもの見つけちゃいました。芽の出たじゃがいもです。このまま捨てるのはもったいないので植えることにしました。先日植えたアンデスレッドの隣に植えていきます。過去にも同じように冷蔵庫の中で芽が出たじゃがいもを植えて無事収穫できたことがありますので、今回もきっとうまくいくと思います。どこに植えたかわからなくなるので、もみ殻をかけて目印をしときます。全部で5個植えました。ついでに先日植えたアンデスレッドに黒マルチをかけていきます。芽が出始めた今のうちにやっておきます。じゃがいもは日光に当たると緑化して毒が発生します。その緑化したじゃがいもを食べてしまうと食中毒になってしまいますので、こうやって日光を遮ります。大きな畑があればしっかりと土寄せができますけども、畑を持ってない場合は黒マルチに助けてもらいます。じゃがいもが大きくなると作業がしにくくなるので、芽が小さいうちにやってしまいます。こんな感じで土を覆っていきます。まだ芽が出ていないじゃがいもにも黒マルチをかけました。芽が出るとマルチが盛り上がるので、後から穴を開けてあげます。すべてのじゃがいもを黒マルチで覆いました。不安なところはこの上から土をかけてあげて完璧に緑化を防ぎます。